はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。3時になりましたね。今日の日経平均はプラス201で終わりました。ドル円はですね、135.466 とですね、まあまあ、この辺でうにゃうにゃしてますね。その他ね、金利安いは 3.49 やって、これ今日 0.5 上がったら 4.5 になるんでしょ、アメリカの政策金利。 4.5 になって 3.49 のままなの。いや、 1% も低いねんけど、ええんかな、こんなんでと思いますね。原油 75.08 堅調です。中国ドル本はですね、やや上がり気味ですね。1294、うにゃうにゃしながらちょっとだけ上がり気味ですね。そのウォンの国、東亜日報というメディアがございましてですね、ここはですね、あれですね、割とメジャーなメディアですけども、ちょっとね、ニュースの品質度が、日本語のサイトのね、ニュースの出が悪いんで、あんまり見てないんですけど、これは今日ですね、December 14th、の出た記事でこんなございまして、韓国幸福指数は世界59位、青少年の生活満足度は最下位という何やろと読みましょう。年代別の生活満足度の調査で30代が最も高く、60代以上が最も低いことが分かった。あ、そうなんですか、30代高いんですか。韓国の幸福指数は世界59位で中間値にも及ばないことが分かった。日本どうなんでしょうね。こういう場合、大体日本と比べてくれるんですかね、必ず。出てくるかもわかりません。13日、統計庁が発表した韓国の社会動向2022によると、韓国人の生活満足度、10点満点の平均点数は 6.3 だった。僕やったら何でつけるかな、自分の生活満足度は。8点ぐらいかな。6.3 点だった。2013年は 5.7 点、2018年は 6.1 点と少しずつ上昇している。ええやん。年代別では、30代の満足度 6.5 が最も高かった。働き口を探して家族を構成する時期が遅れていることが影響したものと見られる。一方、老後に対する不安は貧困問題により、50代以降から生活満足度は次第に低くなった。50代は 6.3、 60代 6.1、 65歳以上は 6.0。 児童青少年の生活満足度は 6.6 で、経済協力開発機構 OECD の加盟国の中で最下位だった。韓国を除いた OECD 主要国の平均は 7.6。 昨年韓国の幸福指数10点満点、この3年間の平均が 5.94 で中間値 6.0 に及ばなかった。世界で59位、米国16位、日本54位。日本低いやん。韓国のちょっと上やん。あかんやん、日本。ほんまに。54位に比べて低い順位だ。同部門の1位はフィンランドで、3年間の平均が 7.82 と記録した。フィンランドってね、なんか興味ありますね。いろんな意味でね。所得費財産税の負担程度。何これ、所得費財産税って。低所得層が高所得層より大きいことが調査で分かった。うにゃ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 、まあ、この辺も飛ばしましょうか。幸福度が低いのはやっぱしね、あれに表れてくるんですよ、出生率に。多分ね、今年の数字が来年1月半ば頃に出てくると思うんですけども、合計特殊出生率っていうのは多分 0.7 台になると思います。今 0.81 で OECD 最下位なんですね、お隣さん。日本 1.3 ぐらいです。これね、ほとんどね、経済問題なんですよ。どういうことかというと、子供を作って育てていくには経済的に不安があると。だから作らないという人が多いわけですね。
で若年層の失業率がですね実質3割ぐらいあると言われてるんですね。20代30代のそりゃその頃に大体皆さん子供作るわけであって、失業してたらね結婚もしませんし子供も作りたくないってあるでしょうね。あとやっぱしね女性に対するどう言いますかねこうケアがですねちょっと弱いようでございまして、いまだに男尊女卑であり家の中ではですね嫁は弱い立場なようでございまして、DV 発生率なんて6割7割って言われてますね。嫌やんそんな家入って旦那に殴られなあかんって言って嫌でしょ皆さん女性の 人たちは。なったらもう結婚もせえへんわというですね、若い女性が多いというふうに聞いております。それは出生率は下がりますよね。ある数字があるんですけど日本で日本の伊藤忠の社員の合計特殊出生率、伊藤忠の社員の家族の合計特殊出生率で 2.7 って言われてるんですよ。なんやねんそれと。大手企業の中ではですね待遇はトップクラスですね伊藤忠っていうのは。だからほぼ経済問題なんですよ出生率が上がらんというのは。だから国民所得が上がっていけばですね出生率は自然に上がるはずなんですね。でお隣さんは1人当たりの GDP は日本を超えたとか言っても自慢してるんですけど、まあそれでもね出生率が上がらへんかったらまあしゃあないやんということになりますね。どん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 ですね急速に高齢化が進んでいってですね働き手がいなくなるその現象がですねものすごい進んでまして、だから何やったかな、なんか一生懸命ユンさんもねユン・ソンニョルさんもいろんなことやってますけど根本的に何かを変えないと無理ちゃうんかなと思うんですけどね。中国みたいにですね塾とか家庭教師を禁止するとかなんなむちゃくちゃですけどね、いかにも共産党がやりそうな政策でむちゃくちゃですけども、それ以外にですねなんかこう若い方々が結婚して子供を産みたくなるような、まあ簡単に言ってみれば経済的な補助ですね。日本も今子供を1人産んだら今まで30万ぐらいになったら50万になったとか話なんですけど、まあああいったことをもう一つだと思うし、なんて言いますかね教育の無償化みたいなのもあるでしょうし、育児手当みたいなの拡充もあるでしょうし、結婚祝い金とか出産祝い金をガーンと出すとかね、そういうこうですね目に見える形で、経済的にですね若い人たちをこう援助するというのは一つ必要でしょうし、子供を作ったらですねそれこそ本当に児童手当を手厚く出してですねあんまりその普通に育てる分にはもうなんて言いますか心配いらんぐらいの手厚さにしないと、な 0.7 とかって言ってたら知りませんよほんまこの先まあ私はどうせあと15、6年しか生きませんけど、15、6年、14、5年かしか生きませんけども、これから20年、30年、40年、あの国で生きていく人はですね、どんどん社会が衰えているのを目の当たりにするわけでして、それは辛いことではないかなと思います。まあ、日本もあんまり人のこと言ってられませんよね。でもさっき申し上げました通り、ほぼ経済的な問題なんで、景気が良くなってね、みんながね、未来に希望が持てるようになったら回復するとは思うんですよ。まあそれがいつになるのかってよう分かりませんけどね、今の日本もですね、暗いですね、この先、なんかいいことあるんかと思ったらですね、全然いいことなさそうですし、どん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 若い人が少なくなっていく、子供が少なくなっていく、いうわけでして。日本も何かをしなければいけないなと思いますけどね、岸さん何も考えてませんからね誰か何か言うたげなあかんねん、あの人の場合は。岸田さんこうしましょうああしましょうって、財務省の言うことだけ聞いてたらすぐ増税やとかってアホなこと言い出すんですけどそれでまたですね支持率を下げてですね、でどうしようどうしようどうしよう、誰か誰か教えて教えてってなるわけですよもうまあね、まあ、来年1年持たへんでしょうね。まあ今年はこのままずるっと終わるんでしょうけども、サミットでご退任というふうに言われてますけどね、5月のサミット、いやー、まあ、しゃあないですね。
まあ、お隣さんを憂いている時ではないんですが、一応このですね、貼ってみますんでね、ちょっと後で撮るかもわかりませんが、東亜日報というお隣さんの割とメジャーな、あれですね、メディアサイトの日本語版でございます。私今8割ぐらい読んだんでしょうかね。はい、皆さんどうもありがとうございます。